皆さん、こんにちは。7L4WVU です。この動画チャンネルは、アマチュア無線の自作の楽しみを広める目的で、初心者向けの無線の回路実験、トランシーバーやアンテナの製作やものづくりのアイデアなどについて紹介しています。今回の動画は、自分が作ってアマチュア無線のイベントなどで頒布しているアンテナアナライザーです。今、頒布している TE2101 は、2021年から頒布をしている、片手に収まる超小型の装置です。皆様のおかげで、今でも毎日のように SNS で使われているところを見ることができます。このアンテナアナライザーはイベントなどで頒布して、すぐに品切れになるほど人気のある機種となっていますが、いきなりこの機種が作られたのではありません。今回の動画は、子供の頃からどんなアンテナ測定器を作ってきたか思い出しながら、開発された背景などを紹介したいと思います。最初はモノマネで作っていましたが、だんだん自分が使いやすいもの、オリジナルのものを考えるようになりました。皆様の制作のヒントになることがあれば嬉しいです。最初は学生の頃に作ったアンテナとどのように測定していたのか振り返ります。この写真は50年くらい前、学生の時に自作したアンテナです。当時、アンテナシミュレーションなどもできなかったので、寸法などは雑誌などの制作記事など参考にしていましたが、アンテナは大きいものを作ればよく飛んでくれましたので、適当に作ったものでも DX 通信を楽しめました。もちろん、アンテナアナライザーというものは市場になかったので、エレメント超をリップメーターで合わせて、あとはアンテナを上げてから何回もシャックとアンテナを往復して SWR を見ながら調整していました。この自作ヤギアンテナのマッチングはガンママッチでバリコンを回す必要があったので、とにかく大変な作業だったことを記憶しています。そこで考えたのは、調整の時に給電部近くに SWR 系を入れることでした。シャックの無線機の電源から配線を伸ばして、アンテナマストの上で SWR を見ながら送信機のキャリアのオンオフ操作を行うことで少し楽にできるようになりました。中学生の頃は BCL を一生懸命やっていましたので、毎月、ラジオの制作を購読していました。アマチュア無線を開局した時に最初に制作したのが SWR メーター。残念ながら作ったものの写真は残っていないのですが、この雑誌とほぼ同じデザインでした。5D2V の同軸ケーブルを使って高周波を検出して、1N60 のゲルマニウムダイオードで検波してメーターを振らす回路は、シンプルでうまく動作したので嬉しかったことを覚えています。最近は使われている方をあまり見ないのですが、アンテナ用の測定器として揃えましょうと言われていたものにリップメーターがあります。市販品ではトリオやデリカのものがあったと思いますが、学生には手が届かなかったので自作しました。簡単なものでしたが、アンテナ共振周波数の調整やコイルのインダクタンスを見たり、また発信機としても使えたので非常に重宝しました。写真は何度も作り変えているもので、現在も使用しているものです。シャーシの裏側に各コイルとダイヤルの周波数が記録されています。40年くらい前に作ったものです。当時 QST を購読していたのですが、ノイズブリッジというアンテナ測定器が登場しました。アンテナインピーダンスのリアクタンスも読めたので、すごく欲しかったのですが、かなり高かったので諦めて抵抗分だけでもと思って作ったものです。ノイズ発生器はダイオードを使って発生していたようなので実験したのですが、レベルが低かったので自分で考えてみました。試作を繰り返して、アイデアとしてロジック IC で作った交代域発信機のものを信号源として使ったところうまくいきました。これは30年くらい前に作ったアンテナチェッカーです。インピーダンスが読める測定器の解説などが雑誌にも登場するようになり、リアクタンス成分も読めるアンテナチェッカーを考えて作ってみました。これは
使わなくなっていたお風呂場ラジオがユニークな形だったので流用して制作したものです。電池駆動でタワーの上でアンテナ調整ができるほか、ティックメーターや電解強度計なども備えています。1996年のハムフェアの自作コンテストの規定部門のテーマが、ちょうどアンテナ測定器だったので応募したところ、優秀の2等賞をいただきました。これは自作品ではないのですが、2000年頃にアメリカの MFJ 製のアンテナアナライザーが結構人気だったので購入してしばらく使っていました。購入した MFJ259 の系統図は、上の図のようなもので、アナログ VFO の出力をブリッジに入れて、アンバランス部をメーターで振らす、シンプルなものでした。デジタル表示や、アンテナインピーダンスのリアクタンス成分も計算して表示されるので、非常に便利に使えました。しかし、使っているうちに、これを持ってタワーの上の作業は危険と何度も感じたのと、電池が単310本とたくさん必要なので、何とか小型で充電式のものが作れないかと思うようになりました。2015年頃、海外のサイトで見つけた DSP ラジオ IC と、アルディのマイコンを使った短波ラジオの実験していた時に、機能に受信レベルである RSSI 表示があったので、これを応用すれば小型のアンテナアナライザができるのではないかとひらめきました。早速、ラジオ用のワンチップ DSP、IC で作ったラジオを改造して実験したのですが、受信周波数の上限が 30MHz しかなく、さらにバンドごとに感度がかなり差があったので、SI5351 の PLL、IC を使ってシングルコンバーション受信機にすることを思いつきました。つまり、DSP、IC の受信周波数を 10.7MHz に固定して、PLL の周波数を変えて連続受信を行おうと考えたのです。これにより高速化もできるので、早速、前に作ったラジオを改造してプログラムを書き換えて確認したところ使えることが分かりました。次の動画は、アンテナチューナーを使ってアンテナのインピーダンスを変化させて、リターンロスが見れるか実験しているところです。この頃、アンテナアナライザーの実験動画を SNS などに上げていたところ、多くの方から頒布してほしいとリクエストをいただきました。プリント基板は中国で安く作れるので良かったのですが、問題はケースをどうするかでした。市販のものに穴を開けるものだと量産化しても面白くありません。最近は SNS でアンテナ実験などを上げる方も増えてきたので、デザインは一目で自分の作ったものということがわかるようにしたかったのです。そこで、アクリル曲げ機を作って、アクリルをこの字に曲げて組み合わせるデザインとしました。この時は、まだ 3D プリンターは持っていなかったので、アクリルを曲げてオリジナルのデザインにしたのですが、アクリル曲げが難しくて苦労しました。また、特性的は、右の写真のように HP の VNA と比較しても差がないことが確認できました。アンテナ測定器と異なりますが、アンテナアナライザーを制作しているときに、フィルター試験機も同じデザインで作ってみました。これも特性的には問題なく水晶の特性やフィルター特性を見ることができます。これらを2019年のアマチュア無線イベントで頒布したところ、あっという間に完売したのですが、その時にナノ VNA というすごい測定器が安価で市販されていることを知りました。実際に買ってみて使ったところ、同じような原理で作られているものの、はるかに高性能でよくできていることが分かり驚いたことを思い出します。ということでナノ VNA が登場したことにより、自分のアンテナアナライザーは頒布の必要がないのでやめようと思ったのですが、
ナノ VNA を実際に屋外で使ってみると高機能すぎるのと屋外で表示が見えにくく、使いにくい印象を持ちました。そこでもっと使いやすいものができないか考えたのが、現在頒布している TE2101 です。主なポイントとしては、アクリルと液晶の色を屋外でテストして一番見やすかったものに変更。操作は構成不要で、アマチュアバンドを選択することで一般的な測定はすぐにできるシンプルなものになっています。また、単一周波数の測定では、音の周波数で SWR の最低点がわかるような機能も考えました。このくらいのソフトになると能力的に自分ではできそうにないので、知り合いの J3QDZ さんにお願いしてソフトを作っていただきました。彼も同じ機種を頒布できるということだったので、頒布もお願いすることにしました。こうやってできたのが、写真の一番右の TE2101 です。左の MFJ のアナライザーに比べて大幅に小型軽量化ができ、ポケットにも入るサイズで簡単に使えるということで、ソータやポタ移動をされている各局さんからも喜んでいただける装置となりました。最後に TE2101 の簡単な動画をご覧ください。動画のご視聴ありがとうございました。開局当時から作ってきたアンテナ測定器やこのアンテナアナライザーがどういう背景で作られたのかお分かりいただけましたでしょうか。おかげさまでこのアナライザーは頒布開始から4年を経過しました。SNS で皆さんが紹介していただいていることもあり、まだ人気があるようなのでイベントなどで頒布を継続しています。もちろん、これが最終モデルということではなく、部品の入手も難しくなってきましたので、次の機種も考えています。楽しみにしていただければ嬉しいです。このチャンネルでは、自分が制作した作品の他に、アマチュア無線に役立つ情報も配信しています。よろしければ、高評価やチャンネル登録をしていただくと嬉しいです。それでは、次の動画でお会いしましょう。